これから歌う曲の内容は僕の頭の中のこと。主演はもちろん君で、僕は助演で監督でカメラマン。目の奥にあるフィルムで作る映画の話さ。くだらないなと笑ったんならつかみはそれで万事 OK。 呆れてないでちょっと待って、きっと気に入ってもらえると思うな。ここまでのダイジェストを少しだけ見せるよ。初めて喧嘩した夜の涙、個人的に胸が痛むけれど、そのまま見続けよう。ごめんねと言って仲直りして手を握って、ほらここで君が笑うシーンが見どころなんだからさ。写真にも写せやしない、とても些細なその仕草に、どんな暗いストーリーも覆す瞬間が溢れてる。どれか一つを切り取ってサムネイルにしよう。とりあえず今のところはきっと10年後くらいにはキャストが増えたりもするんだろう。今でも余裕なんてないのに、こんな安月給じゃもうキャバオーバー。きっと情けないところも山ほど見せるだろう。名字が一つになった日も何一つ変わり映えのない日も、愛しい日々尊い日々逃さないように忘れないように焼き付けていくよ。今
撮影を続けようこの命ある限り